呼び出しチャイム。押しボタンを押すと、離れた場所へお知らせします。防水型なので、水がかかる場所でも OK。お風呂で呼んでいます。お風呂で64種類から選べる豊富な着信音。送受信機を自由に何台でも組み合わせできます。使い方は簡単。送信機と受信機にある ID コードを任意の番号にセットします。送受信機とも同じ番号にします。電池をセットし、選曲ボタンでお好みの音を選べば終了です。